クリスマスおめでとうございます。主イエス様が小さな赤ちゃんでいられる、お生まれになったばかりのイエス様の平安と喜び、あなたに、そしてあなたのご家族にありますように心から祈ります。さて、クリスマスについてちょっと考えましょうね。面白いね、年末年始。一番年の終わりの方でクリスマスが目立ちますね。そしてクリスマスが終わりましたらすぐお正月の準備とか、お正月を盛大に迎えますけれども、くっついていますね。面白いことに、私は今年ちょっと気づきました。クリスマスという言葉はなんと10月の終わりの方から目につくんですよ。今クリスマスの話、11月に入るともう頻繁にクリスマスという言葉がよく用いられていますでしょ。例えば、クリスマスコンサート多いですね。あるいは教会などでは、クリスマスバザーとかありますし、ホテルとか、食堂などでは、クリスマスメニューとかありますね。あるでしょ。で、本当に考えてみますと、クリスマスなくてもメニューができますでしょ。クリスマスはなくてもバザーできますでしょ。クリスマスがなくても、コンサートなどでできますでしょ。クリスマスはまあ悪用されていると言いたくないんですけれども、何か形容詞のように、これはメインです、メニューがメインです、コンサートがメニューメインです、バザーがメインです。でそれを支える形容詞のようにクリスマスは使っているんですけれど、それは大間違いと思いますよ。クリスマスは何に粗末に使ってはいけないんですよ。ですから今日わずかな時間ですけれども、クリスマスについて考えたいんです。まずまあ語学というか言葉考えましょう。言葉はですね、二つですよ、本当は。もともとはクリスマスって言ったら、何の言葉、これはまあ今クリスマスと言いますけども、キリストという意味ですよ。キリスト、それからカトリック教会で一番中心になる礼拝はゴミサ、ミサ、クリスト、ミサ、クリスト、ミサ。いつの間にかクリスト、ミサはクリスマスになりました。まあ、そういう背景がありますし、しかし、クリスマスの意味は私たちにどういうものでしょうかね。カトリック信者ならば、いいですよ、私はクリスト教ではないですから関係ないと。私はね、そう思いません。ともしますと、ともしますと、クリスト教徒でも
教徒でも他の例えば海教徒でもみんなつながっていますよ。神はお一人です。神は人間自分で作ったわけじゃないでしょ。作られているものですよ。神はまあ結局すべての存在、大宇宙も物質世界も霊界も人間もその大元になります。根源になります。原因になります。昔のギリシャ、ちょっと脱線しますけれどね、ギリシャの有名なアリストテレス、神という言葉は使いませんでした。でも何者か、唯一のものか、因果関係ありますね。このは全てのものの元、因果、因ですね、元ですね、であるんですけれど、因果されていない因果、難しいね。因果されていない因果、それは神だとね。因果されていない因、もっと神には及ばないんです。作られたんです。愛の中で人類よ、男も女も愛のために作られた、幸せのために作られた。でもあいにく人間はまあ作られたとしては動物と違うんですよ。あの犬と違います。あの猫と違いますよ。人間は特徴がありますでしょ。何？霊ですよ。あるいは霊魂、それは能力は知恵、それして情操、それから意志。ですから人間はこういう三つの特徴あるんですよ。他のものにはないんですから。万物の霊長と言いますでしょ、人間。あいにくこの人間は元祖、一番最初の人間、すべてのみんなの親、みんなの祖先と言ってもいい。彼らはあいにく意志、自由意志、神様は自由意志与えられて尊重します。ですからその自由意志でもって人は愛することができるし、人を憎むこともできる、従うこともできる、背くこともできる。彼らは愛にく背きました。罪を犯しました。神から離れました。天の国が閉められました、閉じられた。にもかかわらず父なる神様は何とかして自分の作られた人間を救いたいと思い、イエス様がこのように救い主としてお使わしになりました。だからクリスマスのクリスマスの心と言いますか、心というか、クリスマスの最も大切なところは聖書のヨハネ福音3章にあると思います。16節だと思います。神は一人子ほど、一人子イエス様ですね、ほど世を愛された。世って言ったらこの人類という意味ではないんですよ。太陽系という意味ではないんですよ。
世を愛されたというのことはあなたと私ですよ。一人一人愛してくださる神秘ですよ。説明できないんですよ。あの尊い限りのないお方が一人一人をまあ愛してくださる、自分のところに来てもらいたい。それは神様の本心ですよ。お父様、だからイエス様が言われた、天におられる私たちの父よ、ね、それはクリスマスの背景と言ってもいいです。この話もありますよ。ちょっと脱線しますけれど、クリスマス前にいろんな行事があるでしょ。先ほど話しましたように、でそれまた日曜学校、子どもたち幼稚園とか、教会系の幼稚園とか、あるいは日曜学校、子どもたちの寸劇ですか、あるいは聖劇と言いますか、イエス様の誕生の場面を表したい劇を作るんですよ。で、ある教会の日曜学校の子どもたちは、ああそう、今年やりましょうと、まあ5、6歳の子どもたちが集まって、さあ、あなたはマリア様にしてください、役マリア様役、あなたヨゼフ様役、あなた羊飼い役、あなたは、博士たちの役とか、そのグループ、小さな子供たちのグループの中には身体障害者がおりますよ。ものを覚えることができない、もうものを覚えることが無理です。でもかわいそうですよ。みんなね、考えた、そう、こうしましょう、彼は宿屋の主にしましょう。そしてマリア様、ヨゼフ様が彼らのところに宿屋に行って、トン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 、止めてもらえませんかと願うときに、この小さな子供はダメだダメだ、それだけ覚えたらいいよと言われたんですよ。練習しましたよ、あの身体障害者ですね。なかなか脚本覚えきれないけれど、ダメだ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 、何回も何回も練習してですね、もう完全に覚えて、自分の役ですね。さて、本番になって、親もお父さんお母さん方、教会の人たちとか友達などみんな集まって、そしてもうその聖劇、順調にやっていったんですね。ヨゼフ様、マリア様、ナザレからベトレヘムに来て、そしてまたマリア様はその晩、子供を産むでしょう、イエス様を産むでしょうということで、彼のところに宿屋に、知らないんですけれど、ごめんください、ごめんください、彼がドア開けて、何、止めてもらえませんか、今今晩、ひょっとしたら子供を産むかもしれないと。ダメだダメだと彼は力強く言って、どう閉めたんですよ。どう閉めてから、彼はまたドア開けて、マリア様、ヨゼフ様、本当にかわいそうにがっかりして、
戻るのを見たんですよ。そして彼は、ああかわいそうだ、かわいそうだマリア様。そして涙ぐんでね、マリア様、もう人々みんなの前ですね、彼は大きな声を出して、マリア様、マリア様、ごめんなさい、私はそのつもりではないんですよ、どうぞ私の家に来て子供を産んでくださいと言ったという話があります。いいですね、ああいう子供、本当に小さな子供、何もできないようなことですけれども、私たちに大切なことを教えています。私たちの心の中にはいらない客さんいっぱいあります。そして神様の愛、光、イエス様の優しさ、許す心、寛大さが入る余地がない、もうダメだダメだと私たちは互いに日々、まあそういう傾向がありますね。クリスマス、新しいスタートだと思うんですよ。ただ2000年前の歴史的なことを記念するだけじゃない、今年のクリスマスは自分にとっては初めてのものだと考え、そして私たちはあの子供に習って、そうね、ああどうかしよう、おいでください、私の心においでください、馬小屋裏の方ではなく私の心の真ん中、応接間いらしてください。そしてあなたのような優しい人になりますように、助けて導いてください。さあこのぐらいの話にしましょうか。いろんな視点から見ることができ、また話いっぱいありますから、まあ、それは実会にしましょうね。では改めてメリークリスマスとハッピーニューイヤー、さようなら。